FS7 の人気の一つに様々なシーンに散りばめられた細かい謎があります。こういった謎は28年前に発売されたオリジナル版でも全てを説明できる人はおらず、リメイク版で新しく登場した謎とともに考察しがいのある FS7 を楽しむ要素となっています。今回は前回投稿した FS7 のオリジナル版のストーリー解説をもとに、ミッドガル脱出までの部分でのオリジナル版の気になる謎をピックアップして解説・考察していく FS7 をディープに知りたい人向けの内容となっています。そのためオリジナル版のストーリーを知っていることが前提となります。まだ知らない、うろ覚えだという方は前回のストーリー解説の動画のリンクを概要欄に貼ってあるので、そちらを事前に視聴することをお勧めします。また前回とは異なり、今回はネタバレ全開で話すので、必要以上のネタバレを知りたくない方はこの先の視聴にご注意ください。どうもエトです。このチャンネルでは今後も様々なゲームのストーリー解説などを行っていく予定です。よろしければチャンネル登録、高評価で応援してもらえると嬉しいです。それでは早速見ていきましょう。最初に語るのはオリジナル版でクラウドが頭痛に襲われるシーンについてです。それぞれのシーンをリメイク版と比較しながら考察していきましょう。1回目は1番マコールで爆弾を仕掛けるときです。オリジナル版ではここで謎の声が聞こえ、目を覚ませ、ここはただの発電所じゃないと語ります。皆さんはこの謎の声の正体が誰だかわかりますか？本来のクラウド？それともセフィロスが呼びかけている？正解はセフィロスです。公式はこの謎の声を5年前の記憶の断片が蘇っているケースだと説明しています。5年前の記憶といえば、そう、FS7 で重要な事件であるニブルヘイム事件の記憶のことです。このセリフはセフィロスがニブルマコールを指して言ったセリフであることが公式から明かされています。同じマコールという場所を訪れたことで、クラウドがその記憶を思い出しているというシーンなのです。しかし実際にはこのセリフを描いた回想シーンはゲーム内で登場しておらず、公式の発言がなければわからないというのが正直なところです。つまり曖昧でわかりづらいのです。こんなの説明がないとわかるはずないですよね。では次にリメイク版で同じシーンを見てみましょう。オリジナル版にあった謎の声はなくなり、その代わりにセフィロスの存在を匂わせる黒い羽が舞い散るシーンに変更されています。そう、わかりづらかった謎の声はカットされ、クラウドがマコールを訪れた時にセフィロスを思い出すことがすんなりとわかるように変更されているのです。単純にシーンの比較だけをすると一見異なるように思いますが、そのシーンを知ると実は同じ内容を描いたものであることがわかります。いかがでしょうか？こうやってリメイク版と比較して見ていくことで新しい発見があり、これが FS7 の奥深いストーリーを面白くさせていることがよくわかります。ちなみに公式はオリジナル版の中でクラウドに語りかける謎の声には3種類あることを明かしています。1つ目は先ほど説明した5年前の記憶の断片が蘇っているケース。2つ目は本来のクラウドが呼びかけてくるケース。3つ目はセフィロスジェノバがクラウドを人形として操るために呼びかけてくるケースです。では続いてオリジナル版でミッドガル脱出までにクラウドが頭痛に襲われるシーンを順番に見ていきましょう。2回目は5番マコールを訪れた時です。この時にクラウドの脳裏に蘇るのは、父親を殺されたティファが怒りを爆発させセフィロスに向かっていく記憶です。これは一つ目のケースである5年前の記憶の断片が蘇っているケースであり、リメイク版でもこのシーンに違いはなく、同様の表現で描かれています。3回目は5番街スラムの教会で初対面のレノに話しかけた時です。この時、初対面のはずのタークスのレノを見て、頭の中で知ってるよという謎の声が聞こえ、一瞬画面が白くなり、タークスに関する記憶がフラッシュバックします。では、なぜタークスのことを思い出したのでしょうか？
公式の見解としては曖昧なままで明確な答えを出してはいないのですが、代わりに3つの可能性を示唆しています。1つ目は本来のクラウドが思い出した可能性です。タークスの活躍を描いたビフォークライシス FS7 では、クラウドが死んだ兵の時にタークスのメンバーと一緒に作戦を実行するシーンが描かれているため、タークスの記憶を持っていたと捉えることは可能です。2つ目は理想のクラウドを形成する上で大きな影響を与えたザックスの記憶の可能性です。ザックスはビフォークライシスやクライシスコアでタークスと行動を共にしていることが描かれているため、明確にタークスに関する記憶を持っています。3つ目はソルジャーとしての記憶を正当化しようとしてジェノバ細胞の補完能力が働いた可能性です。このように3つのうちのどれも可能性としてありそうですが、その時に聞こえた謎の声と合わせて考えると、本来のクラウドの記憶である可能性が一番高いと個人的には考えています。ちなみにリメイク版ではこのシーンは存在しません。その理由は、その直前のエアリスがクラウドがまだ話していない何でも屋を仕事をしていることを知っているなど、オリジナル版の記憶を持っているような描写になっており、オリジナル版とは異なる展開に切り替わっているからです。その代わりに、エアリスが母親の形見の何の役にも立たないマテリアを見せるシーンで、クラウドは頭痛に襲われます。そして、オリジナル版ではその時点で知り得るはずがないエアリスの形見のマテリアの正体と、この先のエアリスの運命に関する記憶がフラッシュバックするのです。この記憶は、この時点では未来の出来事であり、オリジナル版をプレイしたプレイヤーのみが知り得るメタ要素です。このフラッシュバックの真相については、リメイク版2作目のリバースでも未だ明かされておらず、完結となる3作目に託されたリメイク版の大きな謎の一つです。ちなみに未来の出来事が頭に浮かぶことは、フラッシュバックではなく、フラッシュフォワードと言います。では、あえてフラッシュバックと言っているのはなぜなのかについては、後ほど解説するので覚えておいてください。4回目は、ストーリー解説の方では冗長になるために省きましたが、ミツバチの館が訪れ、その中の一室である愛の巣箱に入った時です。部屋の片隅に現れたクラウドの幻影に、こんなところで何をしているのかと尋ねると、そっちこそこんなところで遊んでていいのかい？いつでも頭を抱えていれば問題が解決するとでも思ってる？と呼びかけられ、頭痛に襲われ倒れ込み、気を失ってしまいます。この呼びかけは本来のクラウドによるものであり、幼少期にティファたちの輪に加わることができなかったことを暗示しています。これはストーリーの後半で、クラウドが本当の自分を探すために過去を回想するときにわかることですが、このセリフは実はクラウドの確信に迫る内容と言えます。しかしこのシーンは愛の巣箱に入った時にのみ見られるものであり、ストーリー上で必ず見る演出でもないためか、リメイク版ではなかったことになっており、カットされています。そこには、シリアスな内容を描く場所としては、あまりにも不適切だからという理由もあるのかもしれません。5回目は、エアリスが誘拐された後に確かめたいことがあると言って、エアリスの家に向かう時です。この時、クラウドは古代種のことについて考えますが、それをきっかけにセフィロスが自分は古代種だと語った時の記憶がフラッシュバックし、頭痛に襲われ倒れ込みます。これは5年前のニブルヘイム事件の記憶ですが、セフィロスはこの時に死んだ屋敷で読み漁った資料から自分が古代種の血を引いていると思い込んでいます。そのため、この時の記憶を思い出したクラウドも、この時点ではセフィロスは古代種だと思い込んでいるのです。その様子がわかるのが、死んだビルでのルーファースとの会話です。この時点では、ルーファースもクラウドも、セフィロスが未知の生命体であるジェノバの血を引いているとは知らないのです。オリジナル版では、この回想シーンは文字のみで描かれていましたが、リメイク版では、実際に語っている5年前の本物のセフィロスの姿が描かれており、
より鮮明にその様子がわかるようになっています。また、リメイク版では、回想の後にクラウドにだけ見えているセフィロスの幻影が目の前に現れ、また守れなかったな。喪失がお前を強くする。それでいいのかと問いかけ、消えていくシーンが新しく追加されています。この幻セフィロスと呼ばれるセフィロスの登場もリメイク版の謎の一つです。リメイク版のセフィロスの種類については、以前に考察してまとめた動画を投稿していますので、気になる方やより深く FF7 を知りたい方は、概要欄のリンクから視聴してみてください。6回目は、死んだビル67階にある実験エリアで、首のない女性の姿をしたサンプルを見た時です。このサンプルを見たクラウドは、ジェノバとつぶやき、名前以外にこのサンプルがセフィロスと関係があること、ここまで運ばれてきたことを思い出し、頭痛に襲われ倒れ込みます。このシーンでクラウドはジェノバを認識することになるのです。リメイク版ではこのシーンは大きく変更されており、ジェノバポットがあるエリアにつながっているエレベーターに向かうときに、クラウドはジェノバに近づいていることを感じ取り、頭痛に襲われます。その時に頭の中に聞こえる声は、5年前の本物のセフィロスがジェノバを発見した時のものであり、回想セフィロスと呼ばれているものです。そして、クラウドはそのままエレベーターの入り口に到着したところで、意識を失ってしまいます。また、意識を取り戻した後に、実際にジェノバポットを見てジェノバの名前を伝えるのは、クラウドではなくエアリスに変更されています。このエアリスの発言も、オリジナル版のこの時点では本来知り得ない情報であるため、エアリスが未来を知っている節があることの根拠の一つになっています。そして、ジェノバと聞いたクラウドは、またしても頭痛に襲われ、5年前のニブルヘイム事件の記憶を再び思い出します。そこに突然、クラウド以外にも見える実体のあるセフィロスが、ジェノバポットの前に現れます。ちなみにこのセフィロスは、ナンバー49のクロマントがセフィロスコピーとして覚醒した姿です。クラウドはこのセフィロスコピーを見て、さらに頭痛に襲われ、また別の記憶がフラッシュバックします。ここではその記憶の映像はないですが、その時のクラウドが、アドベントチルドレンのクラウドが左腕に発症した精根症候群の痛みを感じているような仕草を見せます。そう、リメイク版のクラウドは、アドベントチルドレンでの記憶を持っていると考えられ、未来を知っている節があります。この点もリメイク版の大きな謎の一つです。また、その後にクラウドがセフィロスに向かっていき、刃を交えた時に、セフィロスが感動の再会だと話すシーンも、アドベントチルドレンでカダージュとジェノバの体の一部を使って復活したセフィロスと刃を交えるシーンに酷似しています。このように、リメイク版ではアドベントチルドレンと関係があることを匂わせるシーンがいくつも散りばめられています。ちなみに、未来の記憶が頭に浮かぶ場合は、フラッシュバックではなく、フラッシュフォワードというのが正しい表現です。しかし、ここでは未来の記憶もフラッシュバックと表現したのは、これが過去の出来事だと考えているからです。このあたりの考察は、以前投稿したこちらの動画で詳しく説明していますので、気になる方は概要欄のリンクから視聴してみてください。では、なぜ未来の記憶なのに過去の記憶だと言っているのか。それは、クラウドが未来の記憶を見た際に、反射的に左腕を押さえて体が反応しているからです。この時のクラウドは、精根症候群の痛みを感じていますが、どんな痛みなのかは体験したことがなければわからないはずです。つまり、未来を見ただけでは、その痛みの感覚まではわからないということです。この観点から見れば、クラウドも未来を知っている節があるということに説得力が増すと思います。以上に紹介した6回が、オリジナル版でミントが脱出までにクラウドが頭痛に襲われた回数です。では続いてと言いたいところですが、
クラウドの頭痛にフォーカスして FS7 の気になる謎について語っていたら、あっという間にいいお時間になってしまいました。それくらい FS7 という作品は考察しがいのある作品だということだと思います。いかがだったでしょうか？皆さんからの興味や反響があれば、また FS7 を深く知るための解説・考察をしようと考えています。今回の内容が面白かったという方は、高評価と SNS での共有を。今後も FS7 をさらに深く知りたいという方は、チャンネル登録とベルの通知をオンにしてお待ちください。それでは、また別の動画でお会いしましょう。エトでした。